はい、では始めていきたいと思います。残り3個ですね。はい、残り3つ取ったら OK と。で、の、どうしようかな。あ、この辺使おう。下手にね、卵使ってしまう展開が嫌なので出迎えると。うん。強いワカシス、でも一発エッグなんですよね。強いんだけど。まあ、じゃあこれであと2つ？ああ、そっか、左、左上だ。うん。今8話ですよね。8話か。うん。8話。パートどんくらいだったかな？ 12、3ぐらいかな。なあ、回る。総プレイ時間がどのくらいだったかがちょっと覚えていない。これ大丈夫？うん。まあ考えてることといえば、RT ができるのかどうかですね。まあできるっていうかね、まあ自分の配信時間を考えるとできるのかなっていう、自分の配信時間を考えて果たしてできるのかどうか、これがちょっと気になるっちゃ気になる。まあ、そうですね。今、録画している、この、1月中旬はちょっとね、あまり配信できてないので、できるかな？これからちょっと配信減るかもしれないから、そうですね。何とも言えない。これをアップしている頃に2月ぐらい、うん、なんとも言えないな。ダオス、お、強い。99は強い。マサムネ、マサムネルかな。うわ、うわ、まあ、バタールも強いけどね。いや、強いな。エクスカリバル、エクスカリバルってなんだ。あ、一撃必殺。
すがです。で、2人で乗り込んで、残り1個かな。はい。なんだこれは。大丈夫か。はい。クラム、大丈夫ね。はい。うん。まあ二人で行けば問題ないでしょう。無理。あ、何も持てない。うん、二人で行けばいい。いやー、もったいないな。切り札持っていけばよかったな。もったいない。まあいいさ、もう一人いるから。二人で行けばいいさ。なんとかなるさ。はい、再開します。ちょっとカットしておりました。うん、どうなってたっけな。うん。うん、左、ん？どこ攻め、あ、はいはいはい。右上か。右上ですね。全然倒れ、避けられすぎじゃない？まあいいけど、いいですけどね。倒せるからいいんですけどね。この避けられっぷりはひどい。でもう一本、もう、うん、完熟値もったいないからやられてもらおう。逃げると少し減るんですよね、確かね。無理だね。強い。この方が強いっす。無理だね。うん。はい。やられてもらいましょう。もったいないので。完熟値がね、減るのがもったいないのでね。確か減るはずです。少し。まあ、って言っても少しなんですけど。まあ、いらない将軍なので。はい。はい、OK。まだいるのか。あれ？もう一匹いますよね。増えたのかな？この直前に。おっと、立った。あー、どこか。ちょっと右下ぐらい。ここね。うん。
さあ、お、あ、はい。取ってちょっとその特攻部隊を作りますかね。はい、あ、いいけど、いいんだけど別に、うん、うん、まあいいんだけど、ああそっか、人が今度人がいないのか。じゃあいらないってわけではないけど、いらないとも言い切れないけど、まあ使わないよねっていう、あんま使えないよねっていうのをちょっと解雇しますかね。あんまいないな。うん、ミントプレッ、おー強い、プレッツェルですね。こい、真ん中、はい、ブレッツェル、よし、うん、他に強いのいるかな。アマンディのいらない、キャン、うんうんうん、あ、卵持ってれば何でもいいかな。を、うわ、ランプータンでいいよ、ランプータンで十分よ。右、いや真ん中、ランプータン、あ違った、ちょっといいかな、いいかな、この辺なんか1個ぐらい買って、あんまいらないけど、いや、はい、使わなそうな、いやブカッティにいらないな、なんだあんまり卵のね能力も低めな、ちょっと大名じゃないわ、何でしたっけ、将軍か、将軍をボスの近くに置いといて、チコリもそうだね、アルファル、なんかもったいない気がするの、ショコラいらない、ヘスティア、ヘスティア、うん、プレッツェルちょっともったいないな、ピスタ、あ、キャンディもキャンディいらない、キャンディ絶対いらない、エピーはいる、ニビルエッグ、ヘスティア、アルファルファ、この5人で行こうか、どこにす、あ、そっち攻める、あ、やばいな、信長でしたっけ、確かね、うん、ここでまで信長と戦うとは思わなかったよ。うん、全くよ、どんだけうちのチャンネルは信長に、ね、
どんだけ信長と絡まっているか、関わりを持っているか、自分からそういうゲームをやっているんですけど、いやー、それはちょっと、透明人間はちょっとね、いたずら書きっていうのが一発 KO なんですよ。いないね、いないないバーは、行動不能にさせるけど、まあ、効かないでしょ。やってみようか。まあね、いたずら書き、一発 KO。あら、凍ってるのわかんないよ。ちょっと、長いものって何？長いものって何ですか？いつまで凍ってる？あ、戻った。いたずらがき、効くのか？効かない。一発で倒せないのか。頑張れ。ダメか。効かないかな。なんか当たりそうな気もするんだけどな。頑張れ。一撃必殺。来い。うん。ナイス避け。頑張れ。さすがに無理かな。なあ、凍りついた。それ何？そしてそれ一個も効かないんですけど、なんすか。やばいやばい。14、残り12。頑張れ。ダメか。足んないのかな。ギリギリまで頑張るけど、ダメか。ダメか。ダメか。じゃあ、戻れ。無駄な時間を過ごしてしまった。うわー、なんてこったい。なら、みんな。卵を使いたいな。まあまあ、しゃあないしゃあない。ああ、凍った。戻った。一発当たれ。32。なんて弱い。そんな避ける？なあ、殉職させますよ、もちろん。たくさん人数がいるんで、たくさん将軍いるんで。例えばこれを逃がして、卵を復活させて、回数を、その卵の回数も回復させなきゃいけないってなったら、結構なお金がかかるんで、だったら雇った方がいい。ってことでね。敵が強いな。エッグモンスターが弱いんだよな。そしてな、凍んないで。もう凍ったら何にもできないじゃんか。で、凍ったら何にもできないじゃん。一発ぐらい当てなさい。はい、これ頑張れ。頑張れ。はい、オッケー。避けろ。ダメだ。狭間切り痛いな。
おっと、卵キャリー。よけろ。凍るな。凍るなって。卵、卵割れ。新しいエッグモンスターに変わります。ハデデス登場。ですね。ハデスという最強のエッグモンスターがいるんですけど、まあ、それの偽物です。偽物とはいえ強いです。それなりに。強え。頑張れ、派手です。いやー、凍った。あと一発、一発食らわしたい、一発食らわしたい。究極のエッグモンスター派です。奴の弱点は派です。いけ。ダジャレは寒いが攻撃は痛い。熱い。よし。なんとかなんないかな。あ、ダメか。いや、十分ですね。ちょっとブカティーニには悪いけど、ちょっと頑張ってもらう。微妙なダメージが後を左右するような気がするから、ちょっと頑張ってもらいましょう。猛攻撃当たんない。猛攻撃当たんないんだよな。よし、でいけ。もうこれで3人でいけばもう十分でしょ。160、177。あんま強くない。コールが来なかった。出会い、いや、そして別れ。受けろ、受けろ。よし、あと1、あと7。凍るよね。いや、でもいけるでしょ。7ならいけるでしょう。よし、熱い戦いでした。これで8話が終了ですかね。あ、そうか。最終兵器、完熟兵器 P はすでに完成しつつある。 P とは一体なんじゃ。 P の恐怖に怯えて暮らすがいい。放送禁止用語か。展開は新しいな。新しいボケのパターンかな。
者が大臣をいじるという展開。そして泣く前のこのパターンですか？泣くんですか？また。でも違ったね。ボケて泣いて、主人公がボケて泣いてたわけじゃないですね。普通に泣いてましたね。ちょっと違うの。変わってきたかな？展開が。第8話終了です。最後の敵と思われた完熟大将軍を倒した半熟ヒーローごと卵の前に、ついに最終兵器が姿を現す。エッグワールド全土を揺るがす巨大な影、その名も完熟兵器 P。 戦い卵、今こそ卵割る時や、あの時だ。次回半熟ヒーロー第9話、震える大地、寒いわけじゃない2。9話か、何話まであったっけかな。はい、ということで第9話終了いたしました。これ下はちょっとあれだけど、はい、ねえ、もうね、もう全然後半ですよね。ということで、ご視聴ありがとうございました。